まあ、大量出玉を得て、まあ、買えるっていうよりは、まあ、しっかり明日の誠司さんにつなげれるように情報把握をメインに今日は頑張っていきたいと思いますんで。お、友ががっくんしたってことは、おそらく基本的には出目は対策されていないんじゃないかなと。あ、もしかしたら上の台を背負えてることもあるかもしれないですね。はい、キャンセル。強いて言えば今日はほとんど角が反応良さそうな台が多いので、ジャックチャンスネをポポンと引いてジャギステージ、しかもよーし来た、ジャックチャンスネからおーし降格、これ外れ降格の可能性が大。あれいいんじゃね、マジでマジでいいんじゃない。ただ25%は積もったかも。上ですか、多分いけてると思うんですけどね。ということで5枚目1万円入ります。お前はやばい。これね、なんとかせんでね、あの普通に怒られる。お前は覚えてろ。101ゲームの発展です。追加ボスしたんです、落とし40本。カツアタリ3回目。頑張ろう。お前と俺には致命的な違いがある。よし、ナイス、ナイスケンシロー。ラクリティうまい。
どうやって出したらいい？はい、じゃあ修正陣いいなで、降格はなしと。残り時間もちょっと少なくなってきたんで、まあ、このタイミングで移動するなら移動しようと思ったんですけども、360ゲーム強チェリー、まあ、とりあえず、まあ、角が多少強そうっていう状況が見えてるものの、まあ、以来は空いてないといった中で、まあ、あんまりね待つ時間もないんで、この台もう少し頑張ります。あと多分とりあえず一番上が基本的に並びで入ってるっていうことはなさそう。ただし、まあ、例外の可能性があるとすると今日は窓マギが前代強いっていう状況。じゃあ多分明日、まあ、今日僕最後に絞りますけど、明日もその全体系があると思ってその機種を絞るか、角の中でちょっと絞っていくかの2択。で35ゲーム発展。おお、当たった。ダメダメダメ、ゲームチェリーから。はい、4回目の初当たりで、投資が46。ぼちぼち当たりは引けてるんですけどね、延々と追加投資してますからね。
86倍。どうにもこうにもだわ。ここではおお、ここではいらんって言ったけど、ありがとう。今日過ぎたから。よーし。というわけで、すごい3セット目。よーし。嬉しい。切り直しのバトルに。せっかく引き戻してんから。OK。500枚見えたんですけど、あの現時点で今日最高出たか。いいよ。でもね、まだ言ってもまだ少し時間あるんで、こっから出玉伸ばして、まあ、プラスに持っていく時間は十分にある。だからこれをしっかり伸ばします。いいよ。ああ、龍が。今度こそ。伸びてるな。すごい。龍が。下には衆の悲しみ、そして貴様が今そう、本当姿勢見てないですよね、まだ。うわー、まだ出てこず。はい、というわけで引き戻しで最終的に518枚 OK。 50枚。いやー、それでもいい。4セット目。で、500枚オーバトータル677枚。まあまあまあ、なんとかね、プラマイゼロには持っていきたいですよね。2つ目。あれ？降格なんすよ。外れ。今30ゲーム、 ATC 力が30ゲームで降格確定しました。
レア役は少なくとも、弱チャンス目1回だけ。難しいな。外れレアだった可能性ももちろんあるし、通常スタートからのチャンス目で降格に行った可能性もあると。いよいよ時間もなくなってきたんで、これがラストチャンスになるか、もう一回チャンスがあるかないかぐらい。単発の16枚やったー、100枚ありがとう。2セット目耐えた。よし、交渉派、交渉派でお願いします。よーし、どうだ、これはでかい、でかいよ。500いってくれへんかな。さあ、超えなさいよ。まあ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 、でかいよ。それでもでかい。ありがとう。もうさらに気をついか。あ、そう、まあ、一旦倒れるのもありですよ。
トータル569枚。うん、まあ、ようある。こういうの、こういうのよくある。最悪や。ってことは、前回のあたりが、まあ、降格したんですけど、子役による降格以降かもしれなかったんで、ちゃんと把握できたところで5分の2降格スタート。上場してると思うんですけどね。なんで決勝ゲーム、どっちに。ジャケステージに上がってからすぐですね、5、6ゲームくらいで。なんだお前は。こっちに、3ゲーム、何に発展。どっちにしろ当たっても当たらなくてもちょっと時間的に多分これがこのカウンターからスチャンスですね。ウェイ。というわけで4発でいける。多分1回目の巨人ですかね。ポイント当たりました。今500枚もつくらいから緑さあラストチャンスです。さあ上乗せが出てくるか出てこないと。ということは、まあ、2連続に近いくらいで引いた強制の2回目で捉えてやったんですね。バトル1ラストチャンスよ。愛のために戦おう。とりあえず逃げだ。逃がれた。100枚。 100枚。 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 100枚。
いや、それでもいい。はい、ということで、6セット、なんと33枚。いいよ。はい、というわけで7セット734枚終わり。結構取れましたけど、ちょっともうちょっと続いてほしかった。はい、ということで、まあ、AP 終了後、今おそらく合格じゃないっていうところまで行ったんですが、今日は実戦終了の時間が来てしまいました。でまず打ってた台に関しては、まあ、AP 終了後合格6分の3だったり、ハゼレからの合格以降少なくとも2回確認できてる。でジャッコ役からの、電車の時も確認できてるといったところで、まあ、一番上も少し視野に見れるんですけれども、まあ、それ以上に、まあ、少なくともまあ、いい台であったことは間違いないと思います。なので、まあ、この台打ったこと自体は全然間違ってなかったんで、まあ、明日のために改めて店内全体の様子を見に行きたいと思います。というわけで回収が1199枚。ちょっとね、やけど小さくて済んだって感じですね。まあとりあえず、まあ、今日は終わったんで明日の下見じゃないですけども状況を整理していきたいと思います。さあ絆がね、結構出玉を持ってた人が人変わってたりするんで、まあ、何を根拠にやめたかは分かんないですけども、まあ、僕が打ってた、さらに周り見てた範囲でちょっと良さそうだった台をちょっと見ていきたいと思います。一応僕が最中打ってた台、まあ、早めに見切ったんですけども、まあ、結果、まあ、何枚マイナスか分からないですけども、まあ、かなり悪いって感じで、こんだけへこんでて今日マウントとだから狙いたくはなりますよね明日。それでもちょっと根拠にとしてはちょっと弱くなってしまったんで、ちょっと無理はしない方がいいかなとは僕は思います。で同じように上げ狙いでもう、まあ、一撃で狙ってるんで分かんないですけども、まあ、おそらくないと思って多分ちゃんと打ってそうな方が打ってたんで、まあ、何かを見切ってやめたと思うんで上げ狙いがいいとは限らないと。この辺もそうですね、結局一撃なんでどうだか分かんないです。で今メダル持ってる台も前日結構回数ついてる台が今日も値段持ってると、ただそれでも一番上が固まってるっていう感じはしないんで、まあ絆に関してはまあよくあると思いますけども、まあ偶数中間メインだったんじゃないかなと思います。で台数も多いんでこの中から、まあ、例えば、3台4台ぐらいですかね、もしかしたら一番上っていうのをつもりに君は根拠もつけられないんでなかなか難しいんで、まあ、他にもっと根拠強い騎士が見つかれば、まあ、そっちを優先的に狙うのはありかなと思います。さあ、まあお昼ぐらいから、まあ出玉的にも気になった窓ガキなんですが、まあ、ご覧の通りですよ。もうね、まあ、さすがにここまで来ると文句なしって感じじゃないですかね。で手前から2番目の方は、まあ、ちょっと人変わったみたいなんですけども、通常ラッシュ2回引いてると、まあ、なんかの用事で帰られた可能性も多いにあると思うんで、まあ、窓紛は今日前代、まあ、一番上ではないかもしれないですけども、まあ、上だったんじゃないかなと思います。なので、まあ、そういう候補の明日の騎士もしっかり目星をつけておこうかなと思います。で2階のバラエティー、そして、まあ、サブ機種といいますか、そういったコーナーなんですけども、
まあ、全部が全部リセ状況正直ついては見れてないんですけども、まあ、ただサラバンのゲームス朝市のあたり見てると、まあ、リセットっぽいのが前代で、他の状況見ても、まあ、ガクンチェックされてる方などいるのを加味すると、まあ、リセットがかなり多め、もしかしたら前代リセットでもおかしくないっていうような状況だと思います。ただ、まあ、いい台探すときに、まあ、塊というか、どこが当たりだったかは見にくいんですけども、まあ、強いて言えば番長にかなり手玉がついてるといったところが、まあ、気になるぐらいで、まあ、ただ明日朝一からガツガツ打てるほどの根拠はないので、まあ、2番手3番手抽選悪い時にリセット狙いするなどの候補にしておいた方がいいかなと思います。さあとりあえずざっくり見ましたけど難しいですねやっぱり。でこっから、まあ、狙いを何台かに絞っていくとね。あ、お疲れ様です。そうね、誠司さんっていうのも考えてっていうのも考えてとかないですけど、まあ、自分なりにとりあえず狙いの機種と、ピンポイントでの他の機種の狙い台っていうのはちょっと考えて誠司さんに引き継ごうと思います。はい、というわけで、初日こんな感じでしたけどありがとうございました。お疲れ様です。疲れました僕はもう。ということで実際終わったわけなんですけれども、まず結果から。はい、本日ですね投資が、2254枚かな、で回収が1199枚ということで、サマイの方がですねマイナス1055枚という結果になりました。申し訳ないみんな、後に続くみんな。ただなんやろ、なんかこれで済んだ感がありますよね。はい、というわけなんですけども、今日一日立ち回ってみて、まあ、初めてのホールさんで、6日連続実戦の5つの初日ということで、状況ほとんど分かんなかったんですけども、まあそこまで無茶なことはしてないんじゃないかなと。朝一の絆も、まあ、早めに1回の BT で、まあ、見切ることできた。でなおかつ最終的に、まあ、2台目がとも、あれはおそらくいい台だったんじゃないかなという2台を打った結果、1055枚も負けてしまっているので、まあ、かなり展開負けした部分も大きいんで、まあ、言い訳じゃないですけど、まあ、ある程度は仕方ないんじゃないかなと思いたい。すいませんでした。こちらのノートにしっかり引き継ぎノートに書かせていただいておりますので、明日の狙い台をね、明日の実戦誠司さんなんですけども、まあね、勝利らなんかやらかしてくれるんじゃないかなと思いますんで、ちょっと期待と不安を胸に僕は残りの5戦を見守っていきたいと思います。というわけで今日はありがとうございました。ごめんみんな。誠司さん、まだまだ暑い日が続きますがお体大丈夫でしょうか。フリーマガジンジャンバリ関東版、皆さん見ていただいてますか。ジャンバリ .tv 全面協力のもと、プレイヤーが知って得する情報が載っています。ぜひお近くのホールでゲットしてくださいね。ね、たくさん黒バラの漫画も載ってるぜ。